とってもシャイニーなお天気ね。風がちょっと強いけど、日向は暖かくていいね。それにしても綺麗な街並みだな。どこか遠くの国に行っているみたいね。ちょっとした旅行気分が味わえてお得でしょ。そうだね。なんだか外国みたいで特別って感じ。あの係の人の制服かっこいい。街並みに合わせて雰囲気を統一してるのね。とってもクールじゃない。こういうのって見てるだけでも楽しいな。思い切って来てみてよかったね。見てるだけでいいの？どういうこと？あっちに貸し衣装のコーナーもあるみたい。ほら見て。わー、ほんとだ。どんな衣装があるのかな。考えただけでもワクワクしちゃうよ。せっかくだから、いろいろな衣装を着てエンジョイしましょう。そうだね。じゃあ早速行ってみよう。ゴーゴー。あと1時間くらいかしら。まるで人気アトラクションみたいな行列ね。そうだね。でも衣装の写真を見ながらどれを着ようかなって考えるのもちょっと楽しいかも。マリーもそう思ってたの。選びっこするのも楽しそうよね。ほら、これなんかように似合うんじゃない？わー、かわいい。あ、これなんかきっとマリちゃんにぴったりだよ。この衣装の袖飾りシャープでかっこいいな。次のライブの衣装に取り入れられるかも。うんうん。じゃあその衣装も着てみましょう。あ、でもどうしよう。着てみたい服がいっぱいで選べないかも。悩むなんてのんのん。せっかくなんだし、着てみたい衣装を全部着ちゃいましょう。それは嬉しいけど、他のところを見て回る時間がなくなっちゃうんじゃないかな。マリちゃんは他に行きたいところないの？ No problem。 要はもっとわがままを言っていいのよ。たまにはチカッチの強引さを見習わないと。チカちゃんの強引さか。ありがとうマリちゃん。じゃあ早速甘えちゃおうかな。実はこれとこれとこれも着てみたいなって。オッケーオッケー。心残りがないように目いっぱい楽しんじゃいましょう。うん。あ、見て、あの大きなバルーン、何かな。あれはパレードが始まる合図ね。このテーマパーク、パレードも有名なんだって。へー、ほんとだ。みんな向こうの方に集まっていくね。衣装の貸し出しにはまだ時間がかかりそうだし、私たちも行ってみましょうか。うん、全速前進。やだら。あー、楽しかった。みんなで一緒に踊りながらパレードに参加できるなんてびっくりだよ。そういう割にはノリノリで踊ってたじゃないよ。マリちゃんこそ、こういうのは楽しんだもの勝ちなんだから。そうだよね。それにしても楽しかったな。曲が流れてくるとつい曲に合わせて体が自然に動いちゃった。ヨウも？実はマリーもなの。これも日頃の練習のおかげなのかもね。確かにそうかも。アクアとしてやってきたことが自分の一部になってる感じがして嬉しいな。それにいつもアクアのことを考えちゃうんだよね。ほら、あのパレードの衣装も。わあ、とってもいいアイディアね。お、あの花飾りでしょ。ずっとキラキラした目で眺めてたからすぐに分かっちゃった。私そんなに分かりやすいかな。パレードを見る人に配られたこの造花もとってもキュートだから、お花をシェアする演出みたいなのがあっても楽しそうね。それもいいね。真っ赤なバラを投げるとかでもかっこいいかも。振り付けもキュートなものにもクールなものにもできちゃいそう。どういう雰囲気のお花にするかによってもイメージが変わるわね。うんうん、なんだかアイディアがいっぱい湧いてきたよ。
誘ってくれてありがとう、マリちゃん。どういたしまして。もっともっと楽しいこと、エンジョイしましょう。そういえば、そろそろ貸し衣装の予約時間かな。たくさん衣装を着て、いっぱい写真を撮っちゃおう。いいです、そうしましょう。すっごい風だったね。マリちゃん、大丈夫だった？マリーは平気よ。そ、れ、よ、り。も、どうかした？大事な花を落とされましたよ、プリンセス。え、急にどうしたの？よろしければ、この私につけさせてはいただけませんか？なんて、親切なお方。どうもありがとう。ご迷惑でなければ、お願いしてもいいかしら？もちろん。喜んでお引き受けしましょう。この花よりも可憐なあなたの髪に触れられるなんて、光栄です。まあ、お上手なこと。君の笑顔はまるで美しい花が咲いたよう。いや、日だまりのようだね、プリンセス。そんな、恐縮ですわ。それより、その花はどのようにつけてくださるの？私はどうしたらいいのかしら？おっと、これは失礼。私としたことが、君のあまりに華麗な姿につい見とれてしまったよ。ではしばらくの間、目を閉じて。よし、これでいい。とてもよく似合っているよ、プリンセス。ありがとうございます。ヨーだってノリノリだったじゃない。だってマリちゃんがいきなりあんなこと言い出すから、合わせた方がいいのかなって。その割にはとっても様になってたわよ。今日はこんな調子で行っちゃう？衣装も借りるし、そういうのもたまにはいいかも。付き合ってくれる、マリちゃん？おっかー、今日はとことん楽しむ約束って。